どうもこんにちは。今回の舞姫大学ですけども、やる気が出ないというねことについての返信と、あと一つはね、見込み客がいない時にビジネスをどういうふうに進めていけばいいのか、どういうふうに情報発信をすればいいのかってことなんですが、まず一つ目ね、一つ目はやる気が出ない時っていうのはね、まあ誰にもあることであって、まあでもほっときゃやる気は出てくるんですよね。これね、食欲に例えてみたらどうかなと思うんですよ。ご飯をいっぱい食べた後って、さすがにどんなに美味しそうなものが出てきても、こう食べる気にならないと思うんですよね。うん。でもその代わり、ものすごくお腹が空いてしまって、何日も何日もご飯食べてない時って、どんなものでも美味しく食べれると思うんですよ。それこそ一杯の水でもね。そのぐらいやる気って、特にやる必要がない時は出ないんですよ。あ、これはやばいな、やんないといけないなっていうふうな追い込まれた状況の時にやる気が出るんですよ。まあ夏休みの宿題みたいに、後半になってね、慌てて宿題に手をつける方って多いと思いますけども、あんな感じですかね。で、すぐに行動できる人とか、やる気をコントロールできる人って、やっぱこう想像力をちゃんと使ってるんですよ。自分がもしね、今日締め切りだったらどうしよう。もしくは、今日終わらしておいて、残りは何の心配もない自由な時間を持てたらどうなるだろうかっていうふうに想像するわけなんですよ。そうやって自分の中の脳内の整理をしていくんですよね。まあ、自らの、このマインドをね、コントロールできるっていうことですかね。まあ、それが上手な人っていうのいますんで、もし今日、自分がね、ピンチに陥ったらどうしようかなっていうふうな想定を強くできるようになると、まあ、いつもやる気っていうものをコントロールできるっていうことになるかなと思います。まあ、それが難しいんだよって話でしょ。トレーニングしないとそれは難しいですよね。スッとできる人もいれば、随分長い間トレーニングしないとできない人もいるんですよ。うん。それはだからね、いろんなこともそうですけども、やる気コントロール、自分のマインドをコントロールするのが得意なのかどうなのかってことなんですよ。一日でできる人もいればね、一年かかってもできない人もいるということですよね。まあ、まさにね、そのトレーニングをやる気になるかどうかっていうね、ところに帰ってくるんですけどね。はい。まあ、お粗末でございました。じゃあ、曖昧な答えのまま次に行きましょうか。ビジネスをする際に、やっぱり集客って大事なんですよ。集客ってブログを書いたり、こうやって YouTube で喋ったりとかして、何かのテーマでもって人に興味を持ってもらう。そして共感していただいたりとか、共感はできないんだけども、いろんなところが違った意味で気づけるよねと。あなたの言うことは同意できないけども、いろいろと考えるヒントになるっていう風に感じられるかどうかなんですよ。そのために日々情報発信するんですけどね。例えばニュースに対してどう思うかとかね。ロシアがウクライナに侵攻してますけども、実はウクライナが悪いんじゃないかみたいな逆張りでいくっていうのも一つの目立つ手法なんですよ。そうするとね、なんでそんなこと考えてるのかなっていうふうになってきて、例えば維新の会の鈴木宗男さんって目立ってるわけですけども、あれはね、ロシアを完璧擁護するから、だから、まあ反感ではあるんですけども、でも目立つわけなんですよね。まあそして情報ってのは判断材料の一部になるんですけども、その情報が本当なのかどうなのかってことが、なかなか私たちからすると分かんないんですよ。要するに、メディアが操作されているとかね、YouTube ですら、いろんな制御がかかってるとかね、あと西側の情報しか日本には入ってこないとかね、いろいろと、こうね、バイアスをかけることができますんでね。はい、まあそれでね、情報発信なんですけども、書くこととか喋ることが下手だから、それを上手になってから情報発信しようかなって考える方がいるんですけども、それは間違いでね、下手なうちにやっときゃいいんですよ。下手を自覚するならもっとやった方がいいです。で、下手だとアクセスがついてこないですから。だからどうやったらアクセスが取れるだろうかって考え始めて、タイトルを気にしてみようかなとか、キーワードを入れてみようかなとか、画像を添付してみようかなとか、そしてブログでダメなら YouTube の方に移行してみようかなっていうふうに知恵が働くんですよ。そうやって暗闇の中であらゆる方向に手を伸ばしていくってことは上達に向かうってことなんで、机の上で勉強して上手になるんだったらね、やっぱりこう、大学卒業したらみんながね、就職しちゃうわけなんですよ。そうじゃないんですよね、やっぱりね。もちろん学業を積んだりとか、学習することは大事なんですけども、痛い目を見ながら体験という戦場でですね、本気で学ぶものを見つけていくっていうことの方が、まあ今の時代向きなんじゃないですかね。うん、やっぱりこう、競争が早いのと時間の流れが激しいですから、だからのんびりと勉強だけするっていう余裕はもう私たちにはなくなりました。勉強だけしとけばいいのは、まあせいぜい10代の頃で終わりじゃないですかね。もう社会に出て10年、20年、場合によっては50代、60代になってる人がね、腰を落ち着けて勉強するっていう余裕はなかなか持てないと思いますんで、走りながら覚えていくっていう形で、情報発信苦手な人も、今日ツイッターで一行書いてみるとかね、今日ブログに一行書いてみるとか、そんなところから始めて、できればね、
そういう方がアクセスが伸びないっていうんだったら私のところにご連絡ください。私が紹介しますんで。で、そういった他の人の力学を使うってこともありますからね。ただし文章が下手だったりとかトークが下手だったら、その下手なことが多くの方に拡散されるっていうリスクもありますんで、いいことばかりではないですけどね。はい、それじゃあ今回は以上でございます。ナミさん、ありがとうございました。よろしくお願いします。